なでこ、親を亡くしたお前のためにさ、親孝行させてあげてるんだぜ。その被害者意識、もうやめない？夫の親からわがまま言われるって幸せなことじゃんか。そう言って、義実家で私を家政婦のように扱う夫と義両親。もうこんな生活まっぴらだ。私はなでこ、32歳。夫の拓郎とは結婚して2年目だ。私たちは共働きで、お互い都内の会社で働いている。拓郎の実家は小さな商社を営んでいたが、私たちが付き合い始めて間もない頃、倒産してしまっていた。実は、この件は結婚するまで拓郎から隠されていた。ごめん、言わなくて。なでこが心配するかもって思って、なかなか言い出せなかったんだ。私は驚いたものの、それを理由に拓郎との関係を終わらせる気などさらさらなかったので、そんなこと考えなくていいのに、私たちが頑張ってご両親を支えてあげましょう。そう言った。実際、拓郎はとても優しく、拓郎よりも残業がちな私の仕事も理解してくれ、応援してくれていた。家事だって率先してくれた。この人とならうまくやっていけるはず。そう思って結婚を決意したのだった。30歳で付き合うと、不思議とこの人と結婚しなければならない。そんなマインドで今思うと判定が甘かった気がする。例えば、夕飯は作ってくれるが、キッチンは散らかっていても、その時は作ってくれたことへの感謝で、洗い物くらい私がすればいいか、なんて思ってしまう。でも、今考えると、普段がこうだから洗い物をしないのが普通なのだ。しかも、それが結婚となると、何十年とそのモヤモヤを抱えることになる。結婚するなら感謝も大事だけど、普段のモヤモヤはこまめにすり合わせて、小さな不満は消さなければならない。結婚はスタートだ。何十年先まで好きかではなく、これからずっと一緒に過ごせるか、それが結婚だと思う。まあ、結婚してみないとわからない。わかれば誰だって苦労しない。初めて拓郎の両親に挨拶したとき、自分たちが会社を失って借金を背負ってしまっていることを二人はとても気にしていた様子だった。本当にいいの？私たちが足を引っ張らなければいいんだけど。私たちもできる限りのサポートをさせていただきます。義母はほっとしたようで、ありがとうと涙ぐんでいた。かなりの借金を背負っている二人に、私たちは毎月仕送りをすることにした。なでこ、ありがとう。ずっとは無理だけど、しばらくはね。それに、私も残業させてもらって、わりかし収入には余裕があるから、ひとまず仕送りは私の分から出すよ。そう言って、仕送りはほぼ私の給料から出していた。優しい夫と甘い新婚生活。そんなことを思っていたが、結婚して1年が過ぎた頃、すっかり拓郎の様子は変わっていた。ただいま。遅かったな。待たせすぎ。腹減ったから飯。ソファーに寝転びながらポテトチップスを食べている。指についた塩を舐め、その指をソファーにこすりつける。今日は残業だって言ってたじゃない。いいから早く飯作ってくれよ。結婚したら家事は嫁の仕事。母さんは文句言わなかったぞ。口からはポテトがポロポロと落ちる。帰ってきた時より疲労度が上がる。ちょっと待ってよ。私も疲れてるんだからさ。どっちかできる方が家事を分担するって言ったじゃん。
そう言うと、拓郎は激怒して、はあ、遅く帰ってきた方が忙しいわけじゃない。俺だって忙しかったんだ。海外じゃ時間通りに終わらない方が無能扱いされるんだぞ。ここは日本よ。日本じゃ使える人間ほど必要以上に仕事を割り当てられるの。無能な人を海外と違って簡単にクビにできないからね。海外の理論を使うんなら今は女がどうとか古いよ。正直言うと、拓郎はあまり頭がいいというわけではない。最近流行りの論破王を見て真似をしているみたいだ。ちょっとしたことで話しかけるとすぐに、それってお前の感想だよね。データとか証拠を出してくれると、すぐに論破王を気取り出す。でも知識がないので、今回みたいにすぐに反論を食らって、その後感情的になって逃げ出すのが拓郎のやり方だ。今回は外にご飯を食べに行ってしまった。お前のせいで余計な出費が増えるんだからな。そう言い捨てて出かけていく拓郎を見て、なんでこうなってしまったんだろうとため息が出た。結婚して性格が変わってしまったのか、そもそもこういう性格だったのか、今となってはもうわからない。最近ではちょっと残業しただけで、仕事ができる人は大変ですね。そんな嫌味すら言うようになっていた。さらに困っていたことは、拓郎が勝手に家のお金に手をつけることだった。そのお金をどうするかというと、勝手に自分の親に仕送りしてしまうのだ。小言を言っても何かと理由をつけて逆上してくる。もしかしてこの人、私のお金目当てで結婚したんじゃ。最近ではそんな風に思うようになっていた。でも、誰かに相談しようにも、私には両親がいない。毎日憂鬱な気分を抱えて生活していたが、特に気分が落ち込むのは決まって金曜日だった。本来なら金曜日というのは2連休前の仕事が報われるというテンションの上がる日のはず。でもその2日しかない休みを向こうの実家で過ごさなければならない。だとしたらテンションは上がるだろうか。しかも義実家はこの土日のためにと言っても過言ではないくらい家事を必要最低限だけして大変なものは私にさせるのだ。ただいま。疲れた。おかえり。なでこ、疲れただろ。飯は作らなくていいぞ。大変だからな。疲れてるだろうからお風呂入れよ。金曜の拓郎はやたら機嫌がいい。なぜなら明日から2日間、毎週恒例の義実家に行くからだ。おふくろ帰ったよ。あー、疲れた。拓郎、いらっしゃい。お疲れ様。あら、なでこさん、ボケっとしてないでさ、さっさと掃除を始めなさいよ。今週はたっぷり貯めておいたわよ。庭の草刈り、倉庫の整理整頓。2日で足りるかしらね。またこれだ。私はこの毎週の義実家通いが嫌で仕方がなかった。ひたすら義実家の家事をやらされ、まるで家政婦扱い。私が散々嫌がっているのを知っていて義母はやっている。でないとあんなムカつく笑顔はできないはずだ。また結局私がこき使われるんじゃない。義母の見えないところで拓郎にクレームを入れる。何言ってるんだよ。2人ともなでこを歓迎してるんじゃないか。歓迎って手よく家事をやらせてるだけでしょ。どこの世界に歓迎したお客さんに草刈りや倉庫の整理させるやつがいるのよ。しなきゃいけないならあなたがすればいいじゃない。拓郎はまずいと思ったのか、そそくさと義母の方へ逃げていった。
婚した当初は義両親もこんな感じではなかった。会社が倒産して落ち込んでいるのだろうと少し親切にしたところ、今ではそれが当たり前となり、私のやることなすことをケチをつけるのが最近ではルーティンとなっていた。子供と一緒だ。甘やかすだけでは人は成長しない。こけた時は立ち上がり方を教えるべきで、私たちは義両親は大人だし自力で立てるだろうと思い込んでしまった。何もしなくても手厚いサポートを受けた義母たちはおんぶや抱っこを求めてきている。何度も拓郎にはもう義実家での家政婦扱いをやめてほしいと伝えているのに、一向に義両親には伝えていないのだろう。いや、伝えたところで変わらないのかもしれない。ひとしきり家事を終え、私はうんざりしていった。拓郎、そろそろ帰ろうよ。泊まってこうぜ。その方が二人も喜ぶよ。そう言ってボケっとテレビを見ている拓郎。私だってヘトヘトでいい義実家なら泊まりたい。いい加減私はもう怒り心頭で、もういい。拓郎が泊まるなら私は一人で帰る。何言ってるんだよ。そんなことしたらおふくろたちが悲しむだろう。両手を肩の高さまで上げてやれやれとジェスチャーをしてきた。ムカついたがちゃんとこっちの意思は伝えておく。家事をやってくれる人がいなくなって悲しむだけでしょ。もう私はたくさんです。なでこ、親を亡くしたお前のためにさ、親孝行させてあげてるんだぜ。その被害者意識もうやめない？夫の親からわがまま言われるって幸せなことじゃんか。いつもこれだ。何かというと、親がいない私に親孝行をさせてあげてるという文脈にすり替えられる。親孝行するかしないかは私が決めることでしょ。押し付けないで。妻を連れて行っただけで親孝行とか言わないで。親孝行を私がしてるなら、あなたは親孝行できてないじゃん。うるさいな。嫁であるお前が親孝行するってことは、親孝行をする嫁を見つけたんだ。だから親孝行になるわけだよ。早く孫の顔も見たいって言ってたし、帰ってから作ってもしんどいだろ。だから、この後とかどうだ？気持ち悪い。どこの世界に義両親の監視のもと子供を作りたいものか。いくら好きな人でも何をされても嬉しいわけじゃない。むしろまだプラスの面もあったから愛情は一気にマイナスだ。そう言って拓郎と揉めていると、それを聞きつけた義両親が駆け寄ってきた。どうしたのあなたたち。ご近所さんに迷惑じゃない。恥ずかしい。お父さんお母さん、私これで失礼いたします。もう帰ると決めると言えなかったことが簡単に言えた。これが覚悟ということなのだろうか。何を言い出すんだ、こんな夜遅くに。嫁が一人で出てっただなんてご近所に知られたら赤っ恥かくじゃないか。それがわからないのか。私がそれでも帰ろうとすると、義母が私のカバンを持って部屋にこもってしまった。明日の朝になったら返してあげる。あんたはまだまだやることがたくさんあるんだからね。あまりに子供じみた行動に私は絶句した。こんなところ絶対に出て行ってやる。義両親と拓郎が寝静まった頃、私はこっそりとスマホだけ持って夜が明ける前に義実家を抜け出した。机にはお守りのように持っていた離婚届を置いておいた。これは昔ストーカーに悩んでいた時に京都に行って安いコンピラ宮で買ったお守りを持っていたので、そこに忍ばせていた。カバンは大したものは入れていないので、逃げるのは今日しかない。またこのお守りに助けられた。
お守りは1年で効果が切れると聞いていたが、よほど私には悪縁が多いのだろう。神様は守ってくれた。これが終わったらお参りに行ってお賽銭は弾むことにしよう。まだ縁は切れていない。気を抜いてはいけない。ひとまず親友のレイラに連絡を取り、レイラの家に避難させてもらうことにした。通話を終えてからすぐに電源もオフ。書き置きもあるから警察に通報しても警察は対応できない。その日、レイラの家に着くと温かく出迎えてくれ、お酒を交わした。次の日の朝、義実家は私がいなくなって大騒ぎだったらしい。それもそうだろう。嫁が忽然と姿を消したばかりか、机の上にはサイン済みの離婚届が置いてあったのだ。人質のカバンも貴重品は何も入ってない。むしろそのカバンは婚前に拓郎が唯一買ってくれたカバンだ。物に罪はないと思い使っていたが、よく考えると縁を切るならこういうものも捨てるべきなのだろう。ならいっそ引き取ってもらえてラッキーだ。後日、準備を終えた私は久しぶりに我が家に帰った。すでに拓郎と義両親が座っていた。少なり義父が、親がいないって言うから嫁にもらってやったのに、離婚だなんて、あの女は何様なんだ。そんなことを言って激怒していた。今なら両親には一緒に謝ってあげる。俺の気が引きたいのはわかるけど、ちょっと乱暴すぎるんじゃないかな。拓郎は斜め上な内容で私を説き伏せてきた。最初こそ優しい口調の LINE だったが、徐々に恫喝のようになっていき、最終的には、おい、無視するんじゃねえよ。お前のせいでおふくろが困ってるんだよ。暴言に変わっていった。ところで、隣の美人は誰だ？まさか次の俺の奥さんを用意したのか？なら許してやるよ。スタイルも俺好みだし。早速今夜からどうだい？なでこ、あんたこんなやつと結婚してたの？レイラは苦虫を潰したような顔でこちらを見ていった。あいにく私も今すごく気持ちが悪い。すみません。私こういうものです。ああ、今からの会話は念のため録音させていただきますね。はいはい、どれどれ。渡された名刺を見て、拓郎は血の気が引いていく。弁護士？そうよ。私の親友でもあるけど、離婚に強い弁護士をしているの。拓郎はレイラと私を交互に見て、離婚だって？てっきり話し合いの仲裁だと。話し合いの段階なんてとっくに終わってるよ。どうしてあなたみたいなモラハラ男ってここまでにならないと真剣にならないの？それを聞いて義父が吠え出す。なんだ貴様らは。やっぱり働く女はろくでもないな。そこの女もさっさと結婚して子供でも作って社会に貢献しろ。弁護士だろうが関係ない。そんな身なりで仕事しかしてないなんてもったいないぞ。なんなら子供作りの手助けしてやろうか。録音してるって言いましたよね。今の発言は立派なセクハラです。私もあなたに対して訴えますよ。レイラがゴミを見るような目で義父を牽制する。今時の女はすぐにセクハラとやかましい。わしらの時代は今みたいな冷たい世の中じゃなかったぞ。今はちゃんと悪いことを悪いと言える時代になっただけです。昔からセクハラはセクハラですよ。奥さんが隣にいらっしゃるのによく堂々と言えますね。義母は恥ずかしいのかうつむいている。
今日は拓郎も弁護士を呼ぶつもりだったんでしょ？どこにいるの？それがさ、どこに行っても断られるんだよ。今時そんな案件とか冗談でしょって。それもそうか。弁護士だってわざわざ負ける戦は避けたいだろう。なあ、仲直りしようよ。夫婦って苦難を共に乗り越えるって結婚式の時に誓っただろう。その苦難に拓郎がなってるのよ。乗り越えるってことはあなたと離婚することなの。このままごねるなら会社にも報告するからね。まあ、離婚したら大体察するでしょ。あなたの会社では私の友達も働いてるもの。その友達に言えば一発で広まるよ。拓郎は観念したのか、レイラが作成した接近禁止令の書類や慰謝料についての書類にサインをした。それにより、いつものような電話と LINE の猛攻ができず、私は穏やかな毎日を取り返した。だが、1週間ほど経ったある日、会社に1本の電話がかかってきた。私宛てだというので、電話を取ってみると、なでこか？俺だけど。拓郎？接近禁止命令が出てるはずでしょ？電話なんてかけてこないでください。そう言うと、拓郎は今の義実家の現状を話してきた。どうやらいくら連絡しても反応しない私に対して、もう義父母としては諦めの境地に入ったようだった。別に私に頼らなくても拓郎の収入から仕送りをしていれば自分たちは生活できる、そう思ったらしい。だがそれは義両親の思い違い。なぜなら毎月義実家に仕送りしていたのは拓郎ではなく私だったからだ。拓郎はそれを義両親に黙っていたらしく、当てが外れた義両親と大揉めになったらしい。どうやら全ての仕送りは自分の給料から出しているんだと拓郎は嘘を言っていたらしい。その嘘がバレて拓郎は義両親からも見切りをつけられ、私に電話をかけてきたというわけだ。そういうわけだから戻ってきてくれないか？もう俺の実家とも関わらなくていいし、俺にはもうお前しかいないんだよ。悪いけど仕事中ですので、さようなら。電話を切り、即座に弁護士に連絡し、レイラから厳重注意をしてもらった。だが、その日家に帰ると、戻ってきてくれという置き手紙がポストに入っていた。これにはさすがに恐怖し、すぐにその手紙を持って警察に届け出た。書類に書いていたので、レイラから慰謝料の上乗せ請求をしてもらった。引っ越し費用も上乗せして、私は完全に拓郎が追えないようにした。早く縁切り祈願に行かなければ。もう腹が立ったので、拓郎の会社にも抗議しておいた。就業中にかけてくるなんて間抜けなやつ。引っ越しをして2週間後、ネットサーフィンをしていると、なんと拓郎一家が逮捕されたというニュースが目に入った。記事の内容に目を通すと、引っ越したことを知らなかった拓郎一家は窓を割って前の家に侵入。人気物件だったので、入れ替わりで入居していた若い女性がいたようで、私がいないならいっそお前がという暴論で迫ったらしい。女性の悲鳴を聞いた隣人が通報。ストーカーの現行犯と不法侵入に暴行と、悪い方を選択したような結果になった。もちろん拓郎は職も失った。義実家は近所からの視線に耐えきれず、遠方の本家を頼って逃げたそうだ。もちろんニュースになっていたので、本家は大激怒。本家の名を傷つけないためにボロアパートに軟禁状態で、もうこっちには来られないだろう。拓郎は本家の事業である職場で監視を受けつつ、
過酷な労働環境で働いていると、レイラの事務所宛てに送られてきた本家からの謝罪の手紙に綴られていた。引っ越してから願掛けも兼ねて門田稲荷神社に行ったのだが、さすが日本一の縁切り神社だ。今度レイラから同じ事務所の同期を紹介されるので、次は縁結びの神社を探さないと。縁結びはあちこちにあるので、どこに行くかそれを探すのが今は楽しい。信仰というのは自由だが、神様どころか身近な人を敬えない拓郎たちが地の底まで落ちていくのは自業自得だ。人の優しさにつけ込んで寄生虫のように人から養分を吸い上げる。そんな心の貧しい人間たちには起きてしかるべき天罰だった。私は収入も余裕が出たし、好きなことをして自由気ままに暮らしている。今後はもっと人を見る目を磨いて、二度とあんな人たちに捕まらない人生を歩もう。そう思って日々を生きている。